闇の炎に抱かれてしまう。はい、どうも。最近たまに10分動画出した後、編集時間が20時間くらいかかるので、動画出した後無意識に速攻 GoTo ベットしてしまう男、ガイドでーす。そして深夜24時あたりに起きて、ウォッチ今何時ってなるんですね。あと、マジでご飯物が食べれないの誰か助けてください。寝ちゃうんです。寝て起きたらいつの間にか動画投稿時間になってて、終わった状態になるんです。誰か彼にレッドブルタンクで持ってきてあげて。いや、死んでバカだってことで今回、アンパンマンの最強キャラランキング後編でございます。上位にはあの意外なキャラクターもいます。それでは、どうぞ。化石でできた巨大な魔王で口から吐く煙に包まれると化石にされてしまいます。さらに恐竜の化石を召喚して襲わせるなどの能力も持っています。ここに来て化石ホルダーの方来ました。そして能力エグいてめちゃくちゃ強いな。氷鬼の吹雪も効かず、黒バラの女王の茨の剣に絡まれても戦闘を続けることができるほど力が強いです。いや、もうすごい固くなり抵抗しようとする。それでも俺らは抵抗するで。化石でこぼれ落ちるそのアンパンマンたちが生まれるよりもはるか古代から存在しており、現在は壺の中に封印されています。ああ、一緒に眠ってもらって大丈夫です。エレがリンゴ坊やとみんなの願いに登場したボスキャラで、呪われた絵本白雪姫に登場する魔女です。無数のコウモリに分身することもでき、相手を毒リンゴに強制変身させる特殊能力も持っています。毒リンゴね、さすが白雪姫の作品っぽい能力ですね。リンゴにされた本人は食べられる時、スリリングなスリリンゴにされるんですかね。ああ、天才よ俺。劇中ではバイキンマンの操るペロリダダンダンとアンパンマンを圧倒しています。最終的には討伐ではなく封印することで決着をつけています。なんかそれよりもペロリダダンダンの美的センスがキモい件について、何かの昆虫のボルになるんですか。まあ何かにはなるんですけどね。あっ、天才俺。シルクハットの中から現れる巨大な闇の怪人で、黒いマントで相手を包むと闇の世界に閉じ込めることができます。闇の世界に閉じ込められた者は夢も希望も失うという精神攻撃を受けます。いや、もはやアンパンマンの世界観の中でお前の能力は夢も希望も感じない。何その子供がドン引きするような絶望的な能力。アンパンマン、バイキンマンの両者にとって共通の敵として存在します。両方敵なんかい。作中でめちゃくちゃ煙たがれる全日本シルクハット代表じゃん。まあ元気出せよ。俺も全然モテないからさ。空間転移系のキャラクターは状況や使いどころによっては最強キャラとなります。その点も踏まえて最強キャラランキング上位に入りました。空間転移系の能力って強いよね。まあ簡単に言ったらドラえもんのどこでもドアを常に持ってるみたいなもんだからね。もう社会人から学生までみんな欲しがるから。あれ、僕も君たちの元へ今すぐ会いに来たよ。バイキン族最強と伝えられるバイキン大魔王、自らも最強と自負しています。あ、相当のナルシスト入ります。劇中では忍者のハンジャー、カレーパンマン、食パンマンを瞬殺。さらにトリプルパンチすら効きません。と思ったら本当に強かったわ。トリプルパンチの強さ知らんけど。巨大な拳は岩山を砕き、口から青い炎を吐き出すことができます。さらに飛行能力もあるという万能ぶりです。いや、もうすでにバイキンじゃない件について、ただのモンスターになってるやないかい。最終的にはメロンパンナのメロメロパンチで隙だらけになったところを利用してバイキン戦に強制帰還させています。これも討伐ではなく、ある意味封印という決着の付け方です。皆さん、勝てない強い奴は困ったら封印という大人の事情で全て片付けられるこのような闇です。つまりアンパンマンの世界の強キャラは倒すことが不可能な場合が多いんですね。ドクターヒアリとバイキンマンのタッグによって生まれたグリンガー、凶悪な蛾であるグリンガーの最終形態です。敵を強制的に芋虫にするという能力を持つグリンガー、そんなグリンガーが攻撃を受けて最終形態となった姿がメタルグリンガーです。ゴールデンフリーザ的なノリですね。てか、もう顔のホラー感で子供泣き出すから、強さと一緒にアヘ顔を追求するのやめてください。幼き頃にしてガー恐怖症になるわ。大木を余裕で切り裂く翼でアンパンマンのアンパンチを無効化するほどの強靭な肉体を有しています。劇中ではアンパンマンのマントを切り裂いてピンチに陥れます。こいつはどの角度から見てもモスラが基本完全体グレートボスにしか見えない。映画ダダンダンと双子の星に登場した改良型のダダンダンです。ドクターヒアリの研究によって心が与えられ、自分で思考することができるようになります。アームを高速回転させることでトリプルパンチを無効化。右手の銃から雷の弾、左手から鎖付き鉄球、さらにアンテナからホーミング光弾を発射して攻撃を仕掛けます。機械の暴力化が止まらない。こんなショッカーみたいな見た目とは裏腹に激強キャラなんですね。人やロボットも見かけによらないってことですね。これは俺の持論だが、見た目ばっかり付き合うやつを選んでるやつは大体恋愛で失敗してる。ふん、俺はそんな出会いすらないかね。
バイキンマンが開発したメガ神ダンダンにバイキン製の雷を当てて強化された姿です。見た目も戦闘力も神ダンダンとは比較にならないほどの変化を遂げています。もちろんトリプルパンチは効きません。誰か特大の神ハイター持ってきて。キャラの強さが増してくるとトリプルパンチがかませ犬的な扱いになってくるわけね。口から吐き出す神の液体に触れると神釣りに体が絡み取られて身動きができなくなります。さらに暴走状態になると口から石化の煙を吐き出すようになります。その煙によってアンパンマンは死に追いやられます。劇中でもアンパンマンを殺した数少ないキャラの一人です。いや子供向け番組の中で主人公をガチで殺すのやめて。子供大号泣しちゃうから。すごいな。もうここまで来るとすごいの一言だわ。映画恐竜の死の大冒険と人魚姫の涙の2作のボスキャラです。巨大な岩の怪獣で驚異的なのはその再生能力と状態異常にする攻撃です。基本的な攻撃では対処することができず封印するか特殊なアイテムを使って対処するしか方法はありません。何もうあのカードキャプチャーさくらみたいな感じでカードに封印する感じ、バックにやっちゃう感じ。恐竜の死の大冒険に登場したゴロンゴラは全身が砕けても再生、さらに口からは何でも化石にする化石光線を吐き出します。化石の魔王の上位互換のようなキャラクターです。もう何でも化石にすればいいと思ってる。この作品化石ホリラー何人登場する。人魚姫の涙に登場したゴロンゴラは口から吐く光線を浴びると人手になって戦闘不能にさせる能力を持っています。さすがに人手だけにはなりたくない。てかポケモンに出てくるあいつってまさか。死んでるか死んでるか、あなた次第です。ゴロンゴラの怖いところは恐竜の死の大冒険と人魚姫の涙に登場したのが別個体だということです。つまりゴロンゴラは固有の怪物の名前ではなく生物の種類の名前だということです。リゼロの白毛やワンピースのパシフィスタみたいな感じね。まあ要するに大量生産型の殺戮兵器です。どうぞあなたはラクチャの世界に行ってください。映画一作目、キラキラ星の涙に登場するキャラクターで、キラキラ星の涙を奪い、強力な大魔王となってアンパンマンたちに襲いかかります。高い再生能力を有しており、アンパンマンはおむすび番の攻撃を受け付けませんでした。さらに氷の女王を瞬殺したアンパンマン号のかまど放射器の火炎にも無傷でした。逆に何で倒せる？もうこのランキング上位の奴らの能力見るたびに思ってた言葉が口に出てしまったわ。ドロンコ魔王が恐ろしいのは高い知能を持ち合わせているという点です。初対面のアンパンマンとバイキンマンのことをなぜか知っています。もともとアンパンマンワールドの住人ではなく、異世界から来た雰囲気を漂わせているのも不気味です。ついにドラゴンみたいな未来から来た化け物来ちゃった。なんか雰囲気的には鋼の錬金術師のプライドに似てる。映画ブラックノーズと魔法の歌のボスキャラです。黒い鼻が特徴的な巨大な魔女で、レインによってトリプルパンチは効きません。当たったものを強制的にひよこにして戦闘不能にさせる光線を出します。笑いしか出ないわ。ブラックノーズは深い谷に封印されており、アンパンマンが存在するよりもはるか以前の古代の住人だと推測されます。てかアンパンマンって何回も生まれ変わってね。生物ではなく星です。キャラクターとは言えないかもしれませんが、その悪魔的な能力から最強キャラランキング2位にぶち込まれました。舞台がギャラクシーに飛びました。人類の行き着く先は宇宙なんですね。もうどうでもいいや。全ての世界を滅ぼす力を持つとされる悪魔の星で、星に近づくだけで星自体を石にさせる力を持っています。アンパンチではビクトもせず、アンパンマンワールドの住人はなすすべなく血祭りにされていました。バカなの？星だよ、勝てるはずないよね。何をしても止まらなく壊せない、その描写はアンパンマン史上一番の絶望感と言っても過言ではありません。そろそろみんなが思ってることを代償させて俺に言わせてくれ。こいついるの誰得？いや待て、ちょっと俺疲れてるのかもしれないわ。こんな邪悪な奴らが今まで上位にランクインしてきた中で1位はね。あいつ勇気だけが友達のやつ入っちゃった。通常の元気100倍アンパンマンではランキング20位のロールパンナにすら圧倒されてしまうアンパンマンですが、特定の状況ではデススターも砕く最強キャラになります。アンパンマンには元気100倍の他に勇気3倍、元気300倍、勇気100倍などの形態があります。何その海洋系みたいなフリーダムに力出せるスタイル。その形態の中で最強といえるのが映画ダダンダンと双子の星で登場したスターライトアンパンマンです。星の輝きを受け取った状のアンパンマンで、その状態から放ったスターライトアンパンチは悪魔の星デススターを一撃で破壊します。こうしてアンパンマンはお星様になりました。でも僕は後悔していません。だって彼は僕たちの心の中でずっと生きてるのだから、僕たちが忘れない限り彼は永遠です。ちなみにアンパンマンの力を実際に表したものがこちらです。アンパンチは細胞の一辺も残さず消し飛ぶレベルの威力。アンパンチの威力112億5529万2716ジュール、吹っ飛ばされる速度24155キロメートル毎時。バイキンマンはスペースシャトルが大気圏に再突入する際の速度で吹っ飛ばされ、米軍の地中貫通爆弾9発分のエネルギーを受けているとの結論に。むしろいつも受けてるバイキンマンの耐久度がすごいんだけど。いつもと違う。
最後まで見てくれてありがとう。少しでもいいなと思ったらチャンネル登録よろしく。それじゃ次の動画でな。またな。